どうも、八山です。今回はですね、この XTZ125 の、カスタムということで、今回撮影するんですけれども、今回ね、何をカスタムするかっていうと、フェンダーレスと、マフラー交換に挑戦してみたいと思います。でね、何も僕は知識がこれといってあるわけではないので、正直できるかどうかわかんないんですけども、とりあえず挑戦してみようかなと思います。というわけでね、早速開封していきたいと思います。で、ちなみにね、今回取り付けするフェンダーレスと、マフラーは、ウィルズ・ウィンさんの、ものになりますね。こちらですね。ウィルズ・ウィンさん。フェンダーレス。さあ、どうでしょう。大丈夫か俺は、わかんないぞ。で、純正を外して、これをカプラを取り付ける感じかな。で、こっちが、取り付けにするボルト、ナットが入っているのかな。あと説明書かな。で、これが、メインのナンバープレートがつくプレートか、ベースのブラケットですね。じゃあ続いてマフラーの方開けてみましょう。ちなみにステンレスマフラーですね。今回取り付けするのは、これは、これはあれだね、ここにつけるやつ。名前知りません。で、本体。まあまあ重たいな。よっ。いいんじゃない？いいんじゃないですか？先に、とりあえずね、純正のね、フェンダーとマフラーを外さないことには始まらないんで、今から外していこうかなと思います。というわけで、フェンダーがとりあえず今外し終わりました。意外と早く取り外しができましたね。結構簡単でしたね。意外ととりあえずじゃあここからね、もう一気にマフラーの方も外していきたいと思います。